今日の私のハッピーポイントをお話しさせていただきます。と今日は11月生まれの友達の誕生日会がありました。と誕生日会の時毎回ケーキの方を食べているんですけれど もう毎回楽しみにしていて、もう朝から今日は何のケーキだろうねなんて会話が毎回聞かれるぐらい楽しみにしていて、今月はリンゴのケーキで上にリンゴが乗っていたんですけれども、もうお部屋に入って今日はリンゴのケーキだよって言ったらもう歓声がやったーっていう歓声が上がるぐらい、岸さんもすごい喜んでいて、今日は残す子もすごく少なくて繁殖できた子も多くてすごい美味しかったっていう声もたくさん聞かれてとても嬉しかったです。でまたもう一つ嬉しかったことがありまして、昨年度担任をした梅組の男の子がちょっとその子野菜がちょっと苦手だったんですけれども、今日は焼きそばが給食で出たんですね。で去年消し組の時も焼きそばに入ってるちっちゃい野菜も残しちゃうぐらい麺だけきれいにすくって食べるみたいな感じだったんですけど、今日はなんと焼きそばを完食したという報告を佐々木先生から受けて、その後その男の子本人からも今日は完食したんだっていう風にもう報告をもらって、なんかすごい成長した姿が見られて私自身もとても嬉しかったです。はい、これが今日の私のハッピーポイントです。ありがとうございました。